どうもでは、今週もね、定休日になったんで、観葉植物に水やりをしていきます。その前にですね、今日は、この肥料をね、2週間に一遍肥料をあげます。肥料ですね、肥料をあげていきます。肥料はこう手に取ってですね、手に取ってこうあげると、こう直接ではなく手に取って適量を、上げてやるということですね。適量言いながらちょっと僕もそんなにしっかり分かってるわけじゃないですけど、まあその辺は適当ですね。適当に適量をやるというところですね。で、先週買ったこの観葉植物にも初めてのこの肥料ですね。肥料をやるという形ですね。どうなるんかなというところではありますけど、ではいつものように水やりやっていきます。よし、今日は晴れてるんでね、しっかりとまあ晴れてようが雨が降ってようがしっかりと水やりするんですけども、まあ下からこれ出てきますので、いつものように、あ、今出てきましたね。下から水が出てきたというところです。たっぷりとやっていこうというところです。まあ、1週間こう、ね、水をだからやらない状態ですよね。1週間、施術室で、育ってくれた観葉植物にですね、1週間分の水をあげると、だからたっぷりあげると、でこう下からこうジャバジャバ水が出るような感じでこうあげていくということですね。で、何回も言ってますけど、これは、お花屋さんでね、どういう育て方をしたらいいかと、育て方というか水のやり方をしたらいいかってお聞きしたらですね、こういうやり方をしたらいいということでこうしています。で、僕だからね、冬がね、もう一つまだちょっと、夏はね、1週間に1回こんだけたくさんやればいいということなんですけども、冬はね、結局乾燥してるんで、実はもうちょっとこう、水を、やる頻度を上げた方がいいのかもしれないです。その辺ちょっとまだ僕は分かってないんですけども、うん、ただまあまあ冬はね、このこんだけたくさん、育ってる葉っぱもね、だいぶ少なくなって1枚2枚と2枚ぐらいになっちゃうんでね、これぐらい減っちゃうということですよね。ちょっと水の量を増やします。増やすとまだこう下からもうこの流れが良くなるね、この水の流れが良くなってくると、多少こう多めのね、水をあげてもですね、下へこう循環が良くなって流れていくんで、よりこうたくさんの水を、あげることができるようになるというところですね。で、この辺まで、水をやって、ちょっとどうですかね。あ、まあ大丈夫ですね。ではここでちょっと観葉植物を変えていきます。真ん中の大きさのこの観葉植物にあげていきます。よいしょ、そうですね、この観葉植物ね、葉っぱのこうツヤがいいというかね、こう見ててこうツヤのいい観葉植物なんで、ちょうどこう鑑賞できる、鑑賞しててもこういい感じの観葉植物かなというふうにこう思いますね。これもね、このね、ここの土はちょっとこう水の循環が少しちょっと悪いかなと。で、こっちはね、ものすごくいいんですけど、こっちはちょっと悪いかなというところで、ちょっと水の量をね、調整するというところです。ちょっと上から溢れてるとね、あまり意味がないんでね、下からこう、今下からちょろちょろと出てきてるんですけども、この下から出てくる、来てる状態にしないと水を与えてることにならないんでね、上から溢れてたら全然その意味がないというか、もったいないというか、そういうことになるんでっていうことですね。そして、最後に先週買ったこの観葉植物に水やり、初めてですね、この水やりの仕方するん、これね、
これはまだまだ小さいんで、まあ鉢小さい、植木鉢は小さいものを買って、こうやっと、これ見えてんのかな、一応見えてんのかな、うん、これですね、これ下から水が出てんのかな、出てきてますね、下からちょろちょろっと出てきてますね、上から与えてる水がこう少ないんでちょっとしか出てないですけど、一応下からこう出てきてるというところですね。でこの辺3種類のこの観葉植物水やりして、次2回目ね、2ターン目のね水やりになるんです。そこでこう、アングルちょっと変えていきますね、うん、一旦これで1回目でこれぐらいでいいかなというところですね。そしたら一旦ストップします。ではちょっとアングル変えて、これ2回目の水やりになります、結構勢いよく、こんな感じですね、勢いよく出てます。ちょっと上あふれ出そうですね、ちょっと緩めますね、ちょっと緩めよう、あとこっちやな、これぐらいにしようかな、ちょっとさすがにさっきの量やとちょっと多すぎたようですね、ギリギリこれあふれてないぐらい、ちょうどいいぐらいですね。でこうやって下からこう水がこうだいぶ出てきて、ちょっと上溢れてんな、これぐらいかな、これぐらいで、で下からこう水がこうわーって流れてる。でまあ、先週もね設置してますけど、 この辺のね下からも葉っぱが結構生えてきている感じですね、うん、ほんでこう大きくここまで育って、またこの、上の方にこう大きい葉っぱが、こう大きい葉っぱじゃない、小さい葉っぱがこう出てきているというところですね。だいぶこうでかくなって、こう全体で見ると、これぐらいね、これぐらいこう生えている、これぐらい生えている、葉っぱになります。そしてこっちが、こう四方に広がっているような感じですね、まあ、うん、でこう置いてる場所がですね、その後ろこう壁があるんで、壁を背にしているんで、こっち側が、こっち側がね、広がってる方というか、こう壁側はこっち側、こっち側が壁なんで、葉っぱがこっちに広がってる、この手前の方に広がっている状態になるかなというところですね。そしてこれが新しくこう仲間に加わっている、観葉植物になります。名前がねこう出てますね、ここにね、クルシアロゼアかな、なんかね、僕はあんまり詳しく、観葉植物のその植物名とか覚えてないんですけども、これからねもうちょっとこう覚えるようにしていこうかなと思ってますけど、これぐらいかな、これぐらいは上げてもいいかなというところです。ということで、まあ今週は、肥料をね、2週間に1遍なんでしっかりとやったということです。肥料をやって、これからこの、真ん中の大きさの観葉植物、これ名前が出てこないですけど、これを、もう一回2回目の水やりをしていこうと思っています。ということで今週はこんな感じで終わらせていただきます。以上です。